れてるよ。のぶちゃん、ちょっとお腹触ります。爪の切りなり方を教わってるんですけど、やっぱり無理ですね。そう、この診察に乗るとはこんな諦めない。お尻ごめんね。ごめんね。えらい。すごいね。心臓の音とか呼吸の音は特に問題ない様子ですね。はい。ちょっと体のことでコメントしますと。重めな感じですね。はい。で、あとはちょっとお尻の件なんですけれども、肛門腺が結構溜まってるような感じで。この子もなんか上の龍馬の方が肛門溜まりやすいって前言われて、起きた時のよく時にもちょっと感じになって。わかりました。まあ1年も経ってれば全然溜まっちゃうと思うので、今日絞ってあげた方が良いと思います。まあ破裂の予防とかにもなりますけどね。そうですね。お爪一緒に切らせていただいて。キャンペーン禁止についてなんですけど、はい、デートコース、はい、ということで今日ご持参いただいてますか、おしっこは？ないですよ。わかりました。そしたら病院の中で少しエコーを見ながらですね、直接採尿を行いますので、そうですね。わかりました。じゃあそちらで七以降と